後半戦ですね。嚥下内視鏡読影、嚥下障害治療をする上で、嚥下造影と嚥下内視鏡という2つの大きな検査があります。嚥下造影に比べて嚥下内視鏡の方がいろんな情報が手に入ります。嚥下造影でないと手に入らない、そういう貴重な情報もあるんですが、嚥下内視鏡じゃないと手に入らないものもたくさんあって、嚥下内視鏡をしっかり読めるようになると、結構臨床でね、役に立つんですね。どういうふうに読影していくのか。評価のポイントとして、内視鏡で見ていると、喉にたくさんもの残っていると怖くって食べさせないとか、口の中に溜まってしまって、なかなか喉に行かないから、食べるのやめようとかっていうふうに考えることがあるんですけれども、実はそこはそんなに大した問題ではないんですね。すべては誤嚥を評価する。誤嚥したかどうかを評価するんじゃないですね。誤嚥しそうかどうかってことを評価する。誤嚥というのは、正門から向こうに物が入っちゃうこと。喉のところにあるものが、肺の方に、正門から向こうに入りそうかどうかということを評価していくんですね。入っちゃえば分かるんだけれども、入っている前からいびそうかどうかということを考えていく。そのためには、何をしなきゃいけないのか。それは、喉の形を知って、そのままだったら肺の方に向かって流れ込みそうか、あるいは喉が縮んだときに押し込まれそうかということを知っていく。で、評価としては、嚥下内視鏡で画像を見るわけですけども、それを静止画でも分かるようなもの、つまり動いてないとき、主に喉の形なんだよね。それをしっかり知っていくこと。で、動的、動いているものを評価するときには、どう流れていって、あるいはどう滑っていってるか、どう縮んでいってるかってことを見ていく。で、嚥下内視鏡のちょっと弱点になっているのが、嚥下反射が起きると喉が縮んで空間が閉じちゃうので、カメラで見れる隙間がないんですね。真っ白になります。で、その時に何が起こってるかということを考えていく。で、考える上では、嚥下反射が起こる直前、縮んでいく最後に見えた映像と、この開いてきて最初に見える映像、そこからその間に何が起こってたかってことを推定していく。で、その時に推定を楽にさせるようなテストフード、試験の仕方があるんですね。で、それを踏まえて、テストを組み立てていくと、短い時間で能力を把握することができます。嚥下内視鏡で診断していくときの手順です。一番初めに、鼻から入っていって喉を見るわけですが、喉を見た瞬間から始まっていくのが形の評価です。どういう形しているのか。そしてその形の中で、まだ食べ物を食べてない段階ですので、唾液だとか汚染物っていうのが、どこにどんなふうにあるのか、そしてどんな性質なのか、ということを見ていく。そしてその次に動的な評価として、喉頭の運動、肺の入り口ですね。喉頭の重要なことっていうのは、髄液的にも動かせるんですけれども、これ、肺の入り口をキュッと閉じる、誤嚥をさせないための一番重要な器官なんですね。その喉頭がちゃんと動いてるのかどうかをチェックする。で、そこまで終わったら、今度は代表的な姿勢、どの姿勢で食べるか、前傾座位なのか、完全側座位なのか、仰座位なのか、この3つが基本的な姿勢になってきます。先ほどの初心者のためのという中では、この仰外出てこなかったですね。この仰外っていうのは、口から喉に送り込めるのが難しい人向けの姿勢。口に入ったものを喉に落としてあげる姿勢ですね。で、次に代表的な物性のもの、ペースト。これはすりつぶしたものですね。そして各段階のとろみ、とろみ剤でとろみをつけたものを、いくつかの段階を準備しておいて、どこまで大丈夫かということを見ていく。そしてゼリーを使ったりすることがあります。で、流れる道、どこを流れていくか、そしてどのぐらいのスピードで流れていくか、で最終的にどこまで行くのか、食道に行けば見えなくなりますけども、喉のどこかで止まっていたり、喉頭の上に入ってくれば、またそれは最終到達点ということで、考えていくことができる。で、それを考えながら、誤嚥しない摂取方法を推定していく。
で、推定したことが本当かどうかということを知る上で、どういう情報があればより確実にその推論が立証できるのかということを考えて、次のテストフードを考えていく。決して順繰り順繰りにやるわけじゃないですね。この方の機能はこうだからこう食べるといいと思うんだけど、その時にこういう物性のものについてはあやふやだからそれを確認するっていうことをやっていく。そうやって大丈夫とダメの境界線を明確にしていくんですね。内視鏡がないような時どうするのかなんですが、形状の観察としては 3DCT を使うことがあります。 CT 撮ってそれを能登のところですね、 3D で再構成します。そうすると、まあ、結構ね、しっかり形が分かります。で、頸部の側面単純写真を撮るときもあります。横からレントゲンを撮る。そうすると、喉頭蓋のおよその形が分かる。形の、この形状の中で一番、ここだけを押さえなきゃっていうのは、喉頭蓋の形なんだよね。喉頭蓋の形が分かるだけでも、かなり、安全性をね、推測することができます。また唾液だとか汚染について、どこにどれぐらいありそうかということを内視鏡なしで調べようと思うと、聴診だとか触診、頸部聴診とか教科書にもありますね。で、私は触診を基本にやっています。喉を触ってあげて、で呼吸で、揺れるものがないか、あるいは発声の時にどこかに揺れるものがないかというのを確認していきます。聴診に比べて低周波のものも触知できますので、粘稠度の高いものが存在していても分かるというのがいいところですね。で、また聴診の時は聴診器を当てたところだけじゃなくて、その周辺からの音全部拾っちゃうんだけど、触診の場合にはこう指をね、こう正門のあたりと、その正門の下と中咽頭と口腔の下、そのあたりに当てておくと、どこから一番振動が伝わってくるかで、その振動の発生源っていうのがどこにあるのかっていうのが分かる。例えば口の中からの振動だとしたら、これ誤嚥の可能性は高いか低いかっていうと、黒田さんどう？口の中に物が残ってるよっていうことが分かった、ガラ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 してるなと思ったら口だったってなると、実はね、低いんですよ。誤嚥っていうのは正門、喉頭のところで起こるので、喉頭に近づけば近づくほどリスクが高いんですね。こういうところにあるっていうことは、まだ誤嚥してないっていうか、誤嚥するのにまだまだ数段階かかると。それが分かるだけでも、結構気が楽になるんでね。口だっていうだけでも全然違う。で、こういうことをね、推定していきます。で、喉頭の運動の観察としては発声、声を出すときに喉頭を動かします。で、そのときに発声で、どうしても喉頭が締まりきらなければ声がかすれますし、喉頭の内側に物入ってきていればガラガラ声になってきたりしますね。で、そういうので確認したりします。なので声の評価って結構大事なんですね。で、それを代表的姿勢で、評価する。例えば座ってる状態でガラガラ声なのが側眼になって、ちょっと咳払いしてもらってから喋ると声がきれいになってるとか、そういうので、あ、この姿勢だったらいけそうだなとかっていうことを推定していくことができますね。で、それでさらにフードテスト、水飲んでもらったりペーストのものとかを飲んでもらったりして、あ、この姿勢で飲めば大丈夫そうだなということを推定する。まあ、不健性誤嚥ということもあり得るので、100% ではない。カメラを使ったときに比べると、推定の程度としてはちょっと落ちるんだけども、精度は落ちるんだけども、まあ、それでも、かなりね、役に立ちます。どれぐらい役に立つかっていうと、この関節所見だけで僕9割大体当たります。1割外れます。まあ、ね、カメラがあるんだったらカメラしたいよね。だけど、カメラないなら、9割当たればすごいじゃんってことになってくる。さて次に、咽頭喉頭の解剖です。実際にカメラで見ていたときにどう見えていくのか。
左側のこの丸ですね、これカメラで見たときの図なんですが、ここ光外水が見えているので、鼻咽から見ているところ、上の方入って喉が見え始めたところの画像ですね。画面下が口側、上が背中側、咽頭の口壁ですね。で、真ん中ここにあるのが喉頭蓋。喉頭蓋の向こうが喉頭ですね。で、食道の入り口は咽頭口壁の延長線上でこの辺にあります。食道は普段閉じてます。で、この辺にあるのは舌ですね、奥舌。あ、ちなみにこの部位は僕の喉です。で、そこからちょっとカメラを進めていって、喉頭蓋をアップで見ています。喉頭蓋の手前を喉頭蓋骨と言います。舌と喉頭蓋に挟まれた谷間ですね。で、向こうの方を見てみますと、喉頭が見えてきます。喉頭の亀裂部というところが左右にあって、亀裂部と亀裂部の間を亀裂間、亀裂の間と言いますね。で、亀裂と喉頭蓋の間に張っているひだを亀裂喉頭蓋ひだと言います。まあ、構造物と構造物の間のところは、それをつなげた名前になっているわけですね。で、その外側の食道の入り口の上側に空間があって、これが尾状下と言います。これ、西洋梨を半分に切ったような形をしているからというんだけども、微妙ですね。尾状下を見るときに、人の体をそのまま、この立体で見ることができないんですよ。こう解剖で開いちゃうと、もうこういう形じゃないんだよね。なので、おそらく、そこで開いてみたときには、西洋梨に見えたんですよね。尾状下っていうのは、そういう由来ではあるけれども、まあ、実際にはこういう隙間だということですね。ちょっと先に進んでみましょう。さらに進んで、喉頭のところをアップで見てみます。これね、僕自分で覗いてるんですよ。で、この白いところが声帯ですね。で、ここにね、唾液が糸引いてる。で、この辺が下声帯。場所としては喉頭前庭と言ったりもします。で、ここが卑劣部、卑劣喉頭蓋、尾状下。で、声帯の向こう側はもう気管ですね。で、声帯に挟まれたここの平面空間を声門と言います。声を出す門ですね。で、声帯っていうのは、これ、まあ、平らな帯みたいなものなんですよ。平らな帯を2つ近づけたからといって、圧力かかったとき水が入らないようにできるか。これ一生懸命引っ張ったとしても無理なんですよ。もしね、声帯ビーって引っ張ってたら何も取らないんだったら声出ないんですよ。圧力かけたら、ね、空気が通ってって、それで振動するから声が出るんだけど、で、何によって誤嚥しないようにしてるかっていうと、実は下声帯なんだよね。その声帯の上から下声帯が左右からもうゴムのように、寄ってきて、それが左右からピシッと声門の上を閉じるから誤嚥しないんです。だから何が大事って、下声帯で、下声帯って半分が腺組織で半分が脂肪組織でできています。両方柔らかいんですね。この柔らかい組織っていうのが大事で、この下声帯の機能を高めようと思ったら何するかというと、ボリュームを上げる。下声帯がたくさんボリュームがあると寄ってきて押し出しやすいよね。ボリュームを上げられるのは腺組織というよりは脂肪組織。脂肪が増えれば下声帯の機能が高まって誤嚥しにくくなる。これはほぼ常に通用する考え方なんですね。なので体重が下がると下声帯の機能が下がってくる。そうすると、喉頭に物が入りやすくなったり、誤嚥しやすくなる。どこまで痩せても大丈夫かっていうのは人それぞれなんだけども、もうすでに誤嚥しちゃってる人だとか、喉頭に物が入ってくる人の場合には、脂肪をつけてってあげるだけで回復していきますので、数キロ体重を上げるだけで全然喉が変わってきます。
次こちら。これどこかというと、ちょっとね、画面でいうと右の方に降ってるんだよね。そうすると、これは喉頭蓋の根元あたり。これが喉の側壁。本人でいうと左側。画面でいうと右側の方の壁になります。で、喉頭蓋骨から、咽頭喉頭蓋壁だ。咽頭っていうのはこの空間なんだけど、この空間の方の横の方から喉頭蓋に向かって張ってるひだなので、咽頭喉頭蓋壁だ。ここを越えてですね、横側から離腸下の方に向かって物が流れていく。ここの空間も非常に大事なんですね。例えば、喉頭蓋が横幅が広くって、この側方流路が詰まっちゃってたら、もう横から物流れていかないから、そうすると上越えて流れるしかなくなるよね。喉頭蓋っていうのは、そもそもその先にある喉頭に物を入れたくないから存在してるのに、上を越えていくしかなくなってしまうと、誤嚥のリスクが出てくる。あるいは、喉頭蓋がパターンと倒れてくれれば、その倒れた上をね、流れていくことができる。喉頭蓋って反転すると思われがちだけれども、半分ぐらいの人は反転しませんので、案外ね、反転しないことによる、問題もあると。一方で、反転しないのにも意味があるんだけどね。評価のポイント、いっぱいあります。挙げてみただけです。これで全部ではないんですけれども、こういったことを実は頭の中でパーッと評価しているというのが、ベテランですね、エキスパートと言われる人たちになってくると、こういうのが。小沢さん、どう？まだ。かなりこの中でね、できるようになったことが多いと思いますね。さて、今度は写真を使って評価のポイントを見ていきます。上咽頭の汚染。これね、カメラでね、上咽頭、鼻の一番奥を見たところなんですが、ここになんかかさぶたみたいなのが見えるんだよね。鼻水とかがここにくっついて乾いちゃってるケースですね。鼻汁がたくさんあるとこういうことが起きたりする。あるいは、人によっては嚥下の時に食物が上に上がってきて、それが残ってて乾く人もいます。こういうのが逆流なのか、鼻水なのか、それとも出血とかじゃないのかということを確認していきます。今度、中咽頭ですね。喉の方を覗いていくと、ここが正門で、ここが喉頭蓋。この辺にちょっと口蓋腫が見える。こっちが背中側で、こっちがこっち側ですね。で、ここに青いのがちょっと見えるのは、頸鼻チューブ。で、ネバーっとした透明な唾液が結構たくさんありますね。こういうものが、どうリスクになってくるのか。で、こういった時の唾液の汚染程度っていうのは、唾液の色具合で、色味でわかります。これだけ透明なのは、結構、汚染されていない。これが白くなってくればなるほど、雑菌の、菌の繁殖が多い。で、もっと悪くなると黄色くなってくる。海みたいになってくるんですね。で、そういう、この唾液が肺の方に行ったらどのぐらいのリスクがあるかっていうのは、その色味とかで、ある程度の判別がつきます。めちゃめちゃ早いですよ、今日は。次、下咽頭の汚染ですね。ここ正門ですね。正門の周辺のところに汚染物があるかどうか。そういうのがあると、嚥下反射の時に、唾液に混じってこう、押し込まれる可能性もあると。で、下咽頭が汚染するのは、下咽頭が乾燥しているケースが多くって、乾燥してるってことは、嚥下反射がほとんど出てないと。全然食べてない時に、非常に汚染されやすいので、一口でも食べるっていうのはとても大事なんですね。次に、喉頭の中。これ、下声帯部分がちょっと白っぽくなってますが、これ、汚染した唾液がこの辺入ってきてるんですね。白い唾液って危ない。そういうのがもう喉頭の内側の結構内側の方まで来ちゃってるので、この人は持続唾液誤嚥でちょっとリスクがある人だってことになってきますね。
さらに誤嚥していると気管内の汚染が見えてきます。これ白い泡がたくさん気管内にあるんですね。こういうのを見るとちょっとがっかりしちゃうと思いますけれども、これはこれで対応の方法があります。ドレナージなので側外の透底、そうすると気管内に入っているものが どんどん出てきます。まだ出るのってぐらい出てきます。でそうするとちょっと気持ちもすっきりする。次に、汚染物から今度は、喉 の外形ですね、大体の広さっていうのを考えていきます。まず咽頭、喉全体の広さっていうのを考えるんですが、その時に、この内視鏡の問題点の一つが、こう距離が測れないんですね。距離が測れないから広さも測れないんです。じゃあどうやって広い狭い言うかというと、その方の喉頭の大きさに対して大きいか小さいか広いか狭いかということを考えていくんです。で、まあ、喉全体が広いとどうなるのか、狭いとどうなるのかなんだけど、狭いと有利なことっていうのは、狭い方が収縮するための力を少なくて済むので、喉にあんまり物を残さないで飲めるということ。一方で不利益なところっていうのは、喉が狭くなってくると、もし喉に物がどうしても残っちゃうような状態になったときには、誤嚥しないで溜めておく場所が非常に狭くなるので、まあそれは怖いと。喉が広い場合にはその逆で、有利なのはその溜めておく場所が広い。例えば側外になったら 30cc とか溜められるとか。一方で不利なのは、広いと縮みきらないっていうこともよくある。まあ、縮む力を高めようと思ったら、狭くしてあげる。ヤオト君、どうやったら狭くなる？その通りだね。喉自体に脂肪をつけちゃう。そうすると喉の壁の方に脂肪がつくと、どんどん内側が狭くなっていきますね。さすがです。次に喉の形の外形ですね。この人の形、ちょっと面白いのが、こっち側の形とこっち側の形がちょっと違うんですよね。咽頭口壁をたどっていくと、画面右側の方はこう斜めに手前に来てるでしょ。それが画面の左側の方はこう広がってるんだよね。丸く広がってる。こっち直線的に手前に来てる。まあ、大雑把に言うと、画面の右側は三角形。画面の左側は丸なんだよね。で、例えばこの人を側外にしましょう。側外にして食べ物を貯めておきましょうって思ったときに、どっち側を下にした方が物たくさん溜まるかっていうのは、直感的に分かるんじゃないかな。そうだね、本人の右側かな。画面で言うと左側の方を下にしてあげると、たくさん物を貯めるスペースがありそうだよね。そんな風にして喉のおよその形を見ていく。で、今度は喉頭蓋の形。喉頭蓋の形分かるだけで重要だっていう話をしましたね。この人の喉頭蓋、真上から見ると U の字に見えません？まあ、僕はこの変形っていうかな、この形の人を U 字変形というふうに言っています。ただ変形してるわけじゃなくて、U 字喉頭蓋って言った方が正しいですね。生まれた時からこういう形してる子がたくさんいます。で、それに対して L 字って言って、こういう感じの人だとか、V 字って言って真ん中で折れてる人だとか、あるいは真っ平らな人、あるいは手前の方に向かってくるんと丸まってる人、丸まり具合もいろんな人がいます。本当、極端に丸まってる人もたまにいますね。それぞれに意味のある喉なんですよ。意味があるから生き残ってきてるんですね。今度は卑劣感ですね。ここの卑劣と卑劣の間、卑劣感なんですが、なんとなくこう腫れてる感じ。ここのところね、だけが腫れる人もいるんだけれども、この人はね、全体にちょっと腫れてるね。こういう人は喉頭炎の可能性が高いですね。で、この間だけが腫れてる人だと、胃食道逆流症の人が多いです。ここが食道だもんで、食道から胃液が不健性に上がってくると、そこに触れたところだけ炎症が起こってくるんだよね。
そういうこの間だけが俵状に腫れているような人を見つけたら、あ、逆流がひどいかもしれないというふうに疑っていきます。次に肥裂喉頭蓋肥だ、肥裂と喉頭蓋の間のこの肥だですね。でこの肥だっていうのは外から食べ物が入ってこないようにブロックする役割なんです。これしっかり張ってるか張ってないかによってもこう外に食べ物があっても内側に入ってこない、あるいはこう外の食べ物が簡単に内側に入ってくるっていうのが変わってくる。これは筋肉の働きによって引っ張るので麻痺が起こったりするとこの張りが悪くなって、ドローンとした印象、ここのちょっと影がこの辺見えると思うけど、こういう影がなくなってくるんだよね。そうなってくるとちょっと危ない。さらに咽頭喉頭蓋肥だ、咽頭から喉頭蓋に来る肥だ、この人の肥だ結構高くなってるんだよね。そうすると喉の手前、喉頭蓋骨に溜まったものがあってもかなり溜まらないとここを越えていかないということは、嚥下反射が遅れててもたくさんここに水とか溜まってきても簡単に奥に行かないので誤嚥しにくい喉ってことになるんだよね。これもね結構大事な肥だなんですよ。次に下声帯ですね。ここのところ、この人は、ね、下声帯がねちょっと盛り上がってないのがわかるかな。なんかこう扁平あるいはちょっとへこんでるぐらいに見えるぐらいで結構痩せてるんですね。この下声帯が痩せてる人っていうのは喉頭蓋に誤嚥しやすい。次に声帯ですね。こっち声帯まっすぐになってるのに対してこっちがなんか開いちゃってる。こういうふうに声帯の位置に差がある時っていうのは喉頭の麻痺がある可能性がある。喉頭全体に麻痺があると下声帯の縮みも縮みっていうかないです、下声帯を寄せる力も弱くなってくるので声帯の動きが悪い方向の喉頭の働きが悪くってこっちから物が入ってくる可能性が出てくる。次に咽頭の口壁、喉の後ろ側の壁、画面上が背中側で下が内側で、ここ軟口蓋でここ舌ですね。で咽頭口壁が真ん中ちょっとこう飛び出してきてる、せり出してきてる感じ分かりますかね。一般的にはこう広くなってるはずのところがこれ真ん中がなんか岩のようにゴツッと出てきてる。これ実際岩みたいなもんで骨の変形なんですよ。背骨が変形して出てきてるのでこれ押しても引っ込まないんですね。ものすごく邪魔なんです。この背中側の出っ張りだけで重度の嚥下障害になる人が結構いらっしゃいます。で、こういう人を代償しようとすると、もう即害で食べざるを得ない人もたくさんいますね。ADL が自立しているのに、食べ物は即害っていうことがよくあります。次に、喉にどこに残るかですね。嚥下後にどこに残留するのか、特にヨーグルトで、チェックするといいんですね。今日はいっぱい難しい話をしますが、チキソトロピーっていう言葉聞いたことありますかね。ダイラタンシーは聞いたことあります。ちょっと前のね、科学番組とかでダイラタンシーはよく出てきたんだけど、これ、片栗粉だけか、溶かした水の上でパタパタパタって早く足踏みすると沈まないっていうので、で止まると沈んでっちゃうと、圧力をかけると固形化するのか液状化するのかっていう違いなんだよね。でチキソトロピーっていうのは一見半固形なんだけども圧力をかけると液状化するっていうのがチキソトロピーっていう性格なんです。その代表はケチャップ、トマトケチャップってこう壁のところにブシャッてかけるとそこで半固形化してあんまり垂れない、まあ垂れるけどある程度とどまっててくれるね。ただ押した時に出てくるのは水みたいに出てくるでしょ。そういう圧力によって性格が変わって特に圧力がかかってる時に水みたいになるっていうのが
色素トロピーで、ヨーグルトはその色素トロピーの性格がある。そのため塩基反射が出るまでは半固形化なんだけど、圧力がかかると比較的流動性を持って動くんですよ。で、動いてどこ行くかっていうと、まあ圧力が低いところに向かって動くと。その時に咽頭の中で圧力が低いところっていうのは収縮が悪いところなんですね。収縮が悪いところにスッて動いて、で塩基反射が終わって圧力が抜けてくると、今度は圧力かかってないから半固形化してそこに張り付いて残ると。そうすると咽頭のどこの収縮が悪いかっていうのを探していって、ここだよっていうふうに示してくれるのがこの色素性のいいところ、色素トロピーのいいところ。ヨーグルトをなんでここの病院でよく使ってるかっていうのはそれ、しじみの悪いところをすぐ見つけてくれるから。次に喉に残るだけじゃなくって喉頭の中に入ってくる、喉頭侵入と言います。喉頭侵入していくルートというのが、代表的なものが4箇所あります。一つは喉頭蓋を上から越えて入っていく、ど真ん中のね、上から越えていく。こういうふうに舌と喉頭蓋くっついちゃってると唾液が流れて、口から流れてくるともうそのまま上から行きそうだよね。そういうふうに上から入っていくケース。で、もう一つは後ろ側。卑劣感っていうのは、卑劣と卑劣の間のひだなんだけど、卑劣よりも低いんだよね、ひだが。そうすると、この食道の入り口のところに残ってるものがあると、真ん中のその低くなっている卑劣感のところから喉頭侵入を応援していっちゃうんだね。これが二つ目のケース。三つ目は喉頭蓋の根元のところ。まあ、折れ曲がってるところなんで、そこって隙間が空きやすいんだよね。で、そこから入ってくるケース。で、もう一つは、卑劣軟骨の手前側。ここも卑劣軟骨の手前側の、ひだと卑劣軟骨の間のところで、ちょっと段差があるところから入ってくる。そういうね、喉頭一周で、ひだとか喉頭蓋とかで、鉄壁の守りをしているように見えて、弱いところがそれぞれにある。で、喉頭の中に物入ってきたときにどこから入ってきたのかということを推測すると、代償の仕方も見えてくる。これは嚥下後誤嚥、黒っぽく見えるけど、これとろみ水に濃く緑をつけたものがもう正門の向こうまで行っちゃってる。まあ、嚥下しているときに誤嚥しているということね。嚥下中に誤嚥しているものが嚥下後に見つかる。で、これ内視鏡ってこう鼻から入って咽頭口壁の方に触って、そこからこう手前に戻ってくるようにして見るので、気管の前壁の方、気管の腹側の方は見えるんだけど、肺側の方は見えないんだよね。そうすると誤嚥したものって肺側だったら見えないじゃん思うんだけど、大丈夫なんです。なぜ大丈夫かっていうと、誤嚥していくときに、大体ですね、嚥下中に誤嚥するときは、正門のところで言うと、ここら辺が一番縮みが悪いもんで、ここから入るんですね。ここから誤嚥していくと、あら不思議。前壁の方に張り付くんですね。じゃあ、後壁の方に入るような誤嚥って何かっていうと、嚥下反射してないときに、後ろ側の方の、さっきの2番目の道筋から入ってきて、持続的にタラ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 誤嚥していく。これ見てたら分かっちゃうんですね。ということで、前壁の方に入ってくる誤嚥も、後壁に入ってくる誤嚥も観察可能です。ということで、ご安心ください。はい、次。上咽頭の閉鎖不全ですね。これ、咽頭の方を側外になっているところで見てます。上咽頭の背中側で、ここが軟口蓋です。横になっていて、ここから先が咽頭なんだけど、で頸尾チューブがちょっとだけ見えるんだけどね、側蓋になってて、ここら辺ちょっと黒っぽく見えるのは、これとろみ水が逆流しているところ、白っぽいところは唾液が逆流しているところ。鼻の方まで咽頭から上がってきてるんだよね。まあ、
上がってきているようであれば、どうやったら上げないで済むか、あるいは上がったものを戻していくにはどうしたらいいのか。まあ、流動性の高いものだと、頭ちょっと上げてあげると陰頭に戻していきますので、その、どのぐらいの角度だったら陰頭に戻っていくか。ただ、戻しすぎると、下咽頭まで流れ込んでしまって、誤嚥することがあるので、どのぐらいの角度まで大丈夫かということを、嚥下内視鏡下に確認したりします。次に食道から逆流してくるケース、ここが食道の入り口ですので、そこからムニムニっと上がってくることがあるんですね。で、ほとんどは食道からというよりも、食道の入り口を占めている筋肉より上のところに残ってたのが、こう圧力が抜けたことで戻ってくることが多いです。前一例経験したのが、そのあたりに、食道憩室ができてて、食道憩室の中に食塊が押し込まれて、それが戻ってくると。そうすると多量に戻ってくるので、非常に大変だったというケースはありました。食道から本当に戻ってくるケースっていうのは非常に少ないです。次に、咀嚼中に奥舌、この辺ね、奥舌がどう動くのか。で、咀嚼しているときは左右非対称に動いていきます。送り込むときには左右対称に動いてきて送り込んでいきます。まあ、その奥舌のところがこう動いているのかこう動いているのか、左右対称に動いた途端にも物が送り込まれてくることが多いので、その切り替えからあとは、本当素早い判断が評価が必要になります。で、咀嚼と送り込みが同時に起こる人もいます。そうすると、ちょっと複雑な動きをしていきます。で、送り込み、単独の場合には左右対称なんだけども、その時に喉頭蓋が立ち上がって、奥舌の間にちゃんと距離ができる人もいれば、この時に喉頭蓋と舌がまだくっついちゃってる人もいます。これ、喉頭蓋が立ち上がってるので、喉頭蓋のところで引っかかって左右に流れを変えているので、これ喉頭の中には入りにくいっていうのが感覚的にわかると思います。こういうね、形を知ることが結構誤嚥リスクに、の評価に直結しますね。嚥下反射直後にどういうふうに、食材が振る舞っていくのか、こういう人の場合、ここら辺に嚥下反射後にちょっとね、咀嚼後のペーストみたいなものが引っかかってるんだけど、そうすると喉頭蓋を超えたところに引っかかってるので、この後喉頭の上に流れ込んでしまう可能性があるだろうということが分かっていきます。で、食道の入り口が開きにくい。ここは喉頭蓋で、ここ正門ですね。亀裂部。で、ここは食道入口部なんですが、食道入口部のところに、こう、泡状のものがたくさん残るようになってくると、これ、食道の入り口の開きが悪いかなということの一つのサインになります。食道が開いているのは 0.5 秒ぐらいの時間なので、その時間に通り切らないものが上に残るんだよね。で、通過していくときに軽いものの方が上に上がってくるので、泡って軽いのでね、泡だけはずっと上に残って、喉全体がもう泡だらけになることもあります。これ、喉頭蓋が判定したところを、瞬間を見てるんですが、まあ、喉頭蓋判定する人でもこの瞬間が見えるということは滅多にはありません。まあ、判定することもあるんだなということを知る上では、こういう喉頭蓋の判定を見ることもあるんですが、まあ、面白いのは判定してなかなか戻ってこない人がいる。そうすると、呼吸ができないよね。犬のですね、病気の中にこういうのがあるんですよ。屋内犬なんかの時によくあるんだけど、喉頭蓋が反転して戻らないために呼吸困難になるっていうのがあって、そういう時には喉頭蓋をね、ちょっとね、縫っちゃう。反転しないように。咽頭口壁の残留、これ喉頭蓋でここ舌ですね。で、残留がこれ横一線にありますね。で、この辺にちょっと同じようにヨーグルトの残りがあります。これとこれがちょうど合わさるんですね。これ、喉頭蓋が反転しない人、嚥下の時に舌と咽頭蓋の間に喉頭蓋が挟まっちゃう人の場合、
その挟まった喉頭蓋の上側のところの隙間に物が残る。で、それが嚥下反射後にこういうふうに残りが見えることがあります。これは喉頭蓋が反転してないよということのサインですね。で、こういう卑劣感の残留がある人も喉頭蓋の反転が、ない人も多いです。これは喉頭蓋が反転しないために、反転してたとしたら、まあ、真ん中から物が流れてくる。そうすると真ん中のところの流れるスピードが速いんだよね。広い空間になると流れが速くなる。そのため真ん中に物が残らなくなってくるんですよ。ところが、喉頭蓋反転しないと両サイドから流れて、真ん中のところが一番流れが遅くなるので、流れが遅いところに物は淀む。これも喉頭蓋が反転しないということの一つの証拠になってきます。次に、喉頭蓋、U字喉頭蓋の中にですね、上からヨーグルトがこれ詰まっちゃった状態。この U字喉頭蓋の利点っていうのは、呼吸しやすい。扁平なものだと、咽頭口壁の間が迫ってくると、空気の通る道が狭くなるので、走ったりしてるときにね、息を大きくすると、ピタッとくっついちゃったりして、呼吸困難になりやすいんでね。それが U 字喉頭蓋だと、咽頭口壁にくっついたとしても、シュノーケルみたいに呼吸ができる。なので、スポーツ、運動するときに有利なんだよね。嚥下に有利かどうかは別として、スポーツに有利。で、この呼吸に有利ってことは、肺の入り口に物が入ってきやすいってことなんだね。こうやって上から物が入っちゃう人もいる。で、シュノーケルの径が大きいと物入りやすいんだけど、ちっちゃいと入りにくいので、まあ、呼吸もそんなに有利じゃなくなるかもしれないけど、この上側の断面積が狭くなってくると誤嚥しにくくなる。断面積が大きくなると誤嚥しやすくなるという性質があります。次に喉頭のところですね。下声帯のところなんですが、これなんとなくここに下声帯が2段になっているのがわかりますかね。これ慢性炎症によって下声帯が硬くなってきちゃって段ができちゃってる。で、もともとゴムパッキンみたいな仕事をするので、それが硬くなっちゃうと、収縮していったときにね、うまく隙間を埋めきれなくって、シワが寄って、そのシワのところから物が入るようになってくるんだよね。で、治療の仕方として、声帯内注入術っていうのがあって、この下声帯のところのボリュームを上げるために物を注入してあげるっていう方法があるんだけど、その注入した後に、炎症が起こって、硬くなっちゃって、かえって悪くなるっていうケースが結構あるんですね。なんで、声帯内注入術って結構難しいです。発声の時にどういうふうに声帯が寄ってくるのか、そして声帯の寄りが悪いと、相対的にその外側、離上管音が狭くなりますので、こうやってパッと見た時にどっちが悪いのかなってはっきりしない時に、外側のところのスペースを見ると、あ、こっち寄ってないやとかっていうことが分かったりします。この時に注意するのは、首が回ってると、回ってった先の方の離上下が潰されちゃうので、しっかり前を見てもらって、検査をするということですね。もうちょっとだけです。次に、喉頭侵入した時の、この緑色のところ、見てみますと、こうガイドに黄色い線を引いてありますが、この黄色い線の内側には、この侵入した緑色の、これお水なんですが、なくって、その外側に沿ってありますよね。これどういうことかというと、咽頭が、喉頭が収縮したときに、下声帯がここまでは隙間を作らないで縮み切ったよっていうのが、この黄色の内側なんです。で、その外側は隙間はここからありますよってことですね。で、これ、体重を増やしていくと、この輪っかが広がっていく。で、押し切れるようになる。で、体重が下がっていくと、この輪っかが小さくなる。っていうことなんですね。嚥下内視鏡を実際に見てみましょう。よいしょ。
はい、喉が見えてきます。嚥下反射が今、一回起きましたね。真っ白になりましたね。喉頭蓋があって、喉頭蓋若干、まあ、U 字に近い感じですが、ほぼ扁平ですね。で、舌からは離れている。で、舌が左右対称に動いて、ヨーグルト、白いヨーグルトが送り込まれて、嚥下反射。で、喉頭蓋骨を中心に残っていますね。で、咽頭口壁のところ、喉頭蓋の先端に沿って、横一線にヨーグルトが残ってますね。これ、喉頭蓋が反転してないということを、いずれも示しています。で、咽頭に物が流れ込んでいって、特に画面左側の方の咽頭に物が残っていて、それが亀裂管、真ん中に寄ってきて、真ん中から落ちそうになって、今、咳をしました。咳をしたってことは、喉頭に侵入したことのに対してね、感覚が働いたということですね。で、こうやって見ていくと、ちょうど真ん中、亀裂管のところに常に物が入ってきてしまって、そこから流れ込んでくるのを咳してなんとかしてる。64歳ということで、比較的お若いので、こうやって咳をしながらブロックすることができますが、これが年齢を重ねていくと、その咳をしきれなくなってしまう、吸い込んでしまって肺炎になったりする。日本人の場合、肺炎になりやすくなってくるのが50歳ぐらいから。肺炎で亡くなりやすくなるのが65歳ぐらいから。なので、この方ギリギリなんですね。このタイミングで、喉の治療をしてあげれると、この先命を長らえるだけでなくって、問題なく食べれれば気持ちよく生活ができる。じゃ、最後の方、82歳の男性の在です。矢本君、なんかしゃべって、わかるとこだけでいいからしゃべってみて。ヨーグルトがついているのか確認できると思います。反転しづらいのもあって、喉頭蓋の上に結構ヨーグルトが乗ってるのかなっていう印象があります。咽頭口壁どう？瞳孔壁にも結構残ってる感じが。形としてはどうだろう？はい、せり出してるかも。あ、その通りだね。せり出しがあると、それがね、ファイバーの行く手を阻むのでね、結構覗きにくいんだよね。なんとか口頭上を今覗いていくところですね。結構今習ったことがいっぱい出てきたでしょ。咽頭の形を考えると、口壁のせり出しが結構あるのと、喉頭蓋が極端な U 字で、しかも上が広いもので、広いと入りやすい。で、実際入ってきたりしたね。で、喉頭蓋反転しない。その通りだね。で、反転しないから上からも来るし、亀裂管の方にも回り込んで入ってきてたね。これは厄介な感じだよね。そういうことが分かってくる。で、今度は82歳。これは危ないね。まあ、こういう年齢っていうのはね、免疫力の推定になってくるんですね。まあ、そんなことをやっていきます。今日は前半で初心者向けのお話、で、後半がかなりエキスパート向けのお話をさせてもらいました。以上です。皆さん、ありがとうございます。